はい、よくですね、プリンに醤油を垂らすとウニの味になるなんて言いますけどね、そのウニの味にするための専用醤油っていうのは開発されたっていうんですよね。で、これフジテレビの特ダネが取り上げて話題になってるみたいなんですが、実にですね、78% の人がウニの味になったと言ってるというんですね。本当なんですかね。使うプリンはプッチンプリンでいいらしいんですよ。だからこれコスト的にも助かりますよ。ウニは高いですからね。番組タイトルと一緒でね、コスト的にも得だねっていうね。でも醤油とプリン、プリンだけにうまく絡めるんでしょうね。ねずっちです。今日は中学校の貸切公園行ってきまーす。